昔ながらのソース焼きそば。170円。粉末ソース&青海苔、火薬、液体ソースの3つの袋。火薬にはキャベツ、青さ、紅生姜が入っています。この焼きそばには、粉末と液体の2つのソースが入っているんですよね。最初見たとき、あれ?と思いました。この2つのソースが、ロースト感のあるポークエキスをベースに、香り立ちがよくコクのあるソースにしているそうです。麺は標準的な太さで、しっかりコシがありました。かなりウェットな感じで、最初食べた時驚きがありました。どんどん箸が進んでしまい、量が少ないことはないと思うのですが、あっという間に食べ終わってしまいました。